2005年は愛知万博の年。愛知万博ではオーストラリアをはじめ4カ国のフレンドシップ事業パートナーになった安城市。ナショナルデーのイベントには様々な形で参加しました。4月21日には愛知万博長久手会場のエキスポホールにてオーストラリアナショナルデーが開催。来賓としてジョン・ハワード首相を迎え、公式式典祭事が行われました。公式行事後のイベントでは三河安城小学校児童20名が参加。日本とオーストラリア合わせて260人の子どもたちが、オーストラリアの作曲家が手掛けた合唱曲「希望と夢」に合わせ、堂々としたステージを披露しました。ナショナルデーの夜、長久手会場の愛知お祭り広場は幻想的な雰囲気に包まれました。ナショナルデーのフィナーレを飾るリバーオブライトです。安城市からは安城北中学校の生徒40人と安城東高校の生徒41人が出演。星などをかたどったランタンを巧みに操りました。この日に向けて何日も練習を繰り返した生徒たち、その成果が実り、オーストラリアのパフォーマーと見事に一体化した演技が会場に展開しました。万博期間中の安城市はオーストラリアの他にもコートジボワールやデンマーク、そしてアメリカとのパートナー事業を積極的に進め、友好を深めました。花と緑のファンタジーランド、安城産業文化公園デンパーク恒例のスプリングフェスが3月19日から5月8日まで開催。4月29日の緑の日にはアンデルセン祭りが開かれました。スプリングフェスの期間中にはデンマークの童話作家アンデルセンの生誕200周年を記念してアンデルセンの奇跡展を開催。裸の王様や人魚姫、そして醜いアヒルの子などを生んだアンデルセンの作家としての奇跡が20枚のパネルで紹介されました。また歴史博物館では4月23日から6月19日までの期間、北欧デンマークの輝きと題して、友好都市コリング市の博物館が持つコレクションを一堂に集めた特別展を開催。現在も銀工芸が盛んなデンマークならではの美しい銀製品の数々が展示されました。博物館に併設された市民ギャラリーではコリング市内博物館3館の食器、絵画などが展示。今話題の美しい北欧デザインの家具などが紹介されていました。絵画のコーナーでは世界からおとぎの国と絶賛されるデンマークの美しい風景や、酪農と近代工業の両立を成功させたデンマークの産業振興の様子などが紹介。かつて先進的な農業を行って日本デンマークと呼ばれた安城市の私たちにとって、友好都市がより身近に感じることができた展示でした。
平成17年7月15日、開館20周年を迎えた中央図書館が入館者500万人を達成しました。記念すべき500万人目になったのは、短大で幼児教育を学ぶ伊豆野真由さん。伊豆野さんは勉強のため図書館に来たところで500万人目に。お祝いに驚きながらも、神谷市長から贈られた花束と図書券を嬉しそうに受け取りました。また伊豆野さんの前後に入館した市民お二人にも記念の図書券などが贈られました。開館以来、愛知県下有数の規模を誇ってきた中央図書館は、今後も市民に愛される図書館としてサービスの充実を図っていきます。夏休みに入り、連日大入りの愛知万博長久手会場。万博開幕以来、185日間日替わりで県や市町村のお祭りや伝統芸能などを披露する愛知お祭り広場は、8月2日に安城市の日を迎えました。皆様方のパフォーマンスを展開をさせていただきたいと思います。安城市のテーマは、平成17年で52回目を迎える安城七夕祭り。映像による安城市の紹介や安城太鼓などがイベントのスタートを盛り上げました。午後からは安城市民吹奏楽団が安城七夕吹奏楽コンサートと題して楽曲を演奏。美しい音色が観客の心を捉えていました。続いて安城芸妓組合が登場。元禄花見踊り、銭太鼓などリズミカルで華麗な踊りが披露されました。安城市の日はこの他にも多彩なパフォーマンスで、安城市と間近に迫った安城七夕祭りを華麗にアピール。イベントは大成功を収めました。安城の夏の風物詩、安城七夕祭りが8月5日から7日の3日間盛大に開催されました。初日はシチューパレード、2日目はダンスフォー安城。熱気と笑顔で祭りは大いに盛り上がりました。そして安城市のフレンドシップ国の一つ、コートジボワールの民族舞踊団が七夕祭りに参加。情熱あふれる踊りと演奏を披露しました。例年以上に国際色豊かなイベントに観客は大満足。遠い国を身近に感じた3日間でした。七夕祭りを彩る多くの願い。厚生病院跡地お祭り広場の短冊と星のイルミネーション、祭りのランドマークとして人々の目を楽しませました。七夕祭りの3日間は30度をはるかに超える暑さ、それでもおよそ121万もの人たちが訪れました。日本三大七夕祭りの一つ、安城七夕祭りは今回も素晴らしい思い出を私たちに与えてくれました。9月4日、中心市街地交流広場と名付けられた厚生病院跡地においてウォールペイント大会が行われました。この大会は7月から行われ、この日が3回目。第1回目の7月23日は市民の皆さんが壁を真っ白に塗りました。8月の2回目とこの日は市民の皆さんに賑やかで楽しい絵を描いていただきました。刷毛を恐る恐る握る我が子に優しく教えるお父さんお母さん、そして子供同士力を合わせて絵を描く様子など、
会場には微笑ましい様子がいくつも見受けられました。また親子のほかに若者たちも参加、丁寧で綺麗な絵を描き続け、イベントを盛り上げました。そしてみんなで描いた絵は10月23日の安城サンクスフェスティバルでお披露目され、多くの市民の目を楽しませました。名誉市民岩月修司さん、安城市長を3期12年務め、安城市に多大な功績を残された岩月さんは平成17年9月7日に永眠されました。87年の生涯でした。その岩月さんの思想が11月3日に安城市民会館で行われ、多くの市民がお見送りしました。安城市の歴史に燦然と輝き、何事も誠心誠意をモットーとされた人間性は誰からも期待され信望されるところでありました。私どもは市長としての岩月さんの業績は時代の最先端を行き、市民からも熱い信望を得ていました。農業の振興と近代化に力を注ぎ、日本を代表する農村づくりを実現、都市基盤の整備においても駅前をはじめ区画整理事業の実施、生活環境の整備などに多大な努力を注がれました。そして教育文化や社会福祉の面でもきめ細かな施策を打ち出し続けました。中でも最大の功績といわれる新幹線三河安城駅の誘致では、卓越した見識と豊富な知識で計画を推進、昭和63年の開業は安城市だけでなく近隣地域全般の活性化にも大きく貢献しています。数々の岩月さんの業績は次の時代の街づくりへとつながる基盤を築きました。温厚にして清廉潔白、誠心誠意をモットーに市政を牽引した岩月さんの姿は安城市民の記憶にいつまでも残ることでしょう。